うまっ。ゲンチャンネルの時間がやってまいりました。イエーイ、イエーイ。はい、どうもありがとうございます。福岡県の福岡雷山五六クラブ様で撮影させていただいております。ありがとうございます。ゲストは後藤美優プロ、よろしくお願いします。ということでスコア両者イーブンパーとなっております。ここからは16、17、18の最後の3ホールを紹介したいと思います。意気込みをどうぞ。いやもう3ホール一番面白いとこなんで、そこでしっかりいい勝負をできるように頑張ります。はい、ちょっと僕はダブルボギーを打ちまして戦意喪失中なのでちょっと頑張りたいと思いますね。はい、ということでこの動画もぜひ最後までご覧いただけたら嬉しいです。引き続きチャンネル登録、いいね、コメントたくさんお待ちしておりますのでよろしくお願いします。ということで、いきます。せーの慣れてきた。はい、はい、会話少なめで16番ホール会話少なめ、昇進中だから、はい、196ヤードのパー3となっております。6、いいなこの距離、6番で打ってるの。ストレス発散で満振りお願いします。お願いします。ちょっと右、あーもうアドレナリンじゃない、なんかもうよくわかんないもう優しいな。左左左で行って今度は右なのよね、はい、みゆちゃん171ヤードパー3。私は6番ヤンで打ってます。はい、風がこれ左からだね。そうですね、それもあって流されたんですね。失敗したわうまい。あー風、風ない。ゲイ、ありがとうございます。形勢逆転かなりね楽しいゴルフそう、あのゴルフが楽しいっていうことをね、うん、最後まで何があるか分かんないですからね。難しいけど楽しいですよ、はい、いやー今の右行ったな、左行ってたんだけどなずっとショートアイアンはまっすぐ行くけど距離が合ってないんだよなちょっとすれ違ってますね。噛み合わないってこのことですえ、僕のは乗ってない。乗ってないですね。全然乗ってないと思うプロデューサーもちょっと厳しくなってきたよな。これこんな落ちてたっけ右。久しぶり来たらこれちょっとスタンスがちょっと動かしますね。これどう、30ヤードぐらいありますね。58度。うまい。わ、止まんない。あー、行っちゃうか。ワンピンぐらいですね。13ヤードの下り、フックかな、軽く。これは強い。うん、ナイス。あ、よかった。ありがとうございます。先に失礼します。はい。ありがとうございます。3メートルスライス、だいたいこう時間かけた時入ってないんだよなぁいやうまいわ、ナイスパーはい、両者パーで17番ホールいきますシャーありがとうございます。シャーが出たこれでダボを止めたよさあだいぶだいぶ気持ち入ってたんですね今の、うん、ここで後藤美優プロのスポンサーさん紹介コーナー、イエーイイエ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 イ。じゃあギア、まず本間さん。はい、本間ゴルフです。はい、本間さんイエーイ拍手で、ウェアがジャックバニーですね。ジャックバニー、はい、TSI ですね。そうです。拍手で、こっからスポンサーさん、お世話になってる企業さんの紹介ということで、こちら、これは何ですか。大東健拓さんです。すげえ、大東健拓さん、イエーイ、イエーイありがたい
こっちがエクシスランドっていうお庭とか、エクシスランドさん、はい、拍手。これは福岡のね、はい、明太子の山屋さん、山屋さん、イエーイ、イエーイ。あともう一個、違う、あ、はい、ジャルさんです、はい、これすごい大きい会社、すごいね、はい、イエーイ、イエーイ。もう一個、そうなんです、こっちの左肩に、左肩に今期から新たにミルボンさん、ミルボンさん、はい、あのヘアケア入っております、はい、ここはちょっとテロップでディレクターに入れてもらいましょう、はい、あとは第一交通さんです、第一交通さん、帽子のどっかに入ると思います、すげー、拍手。あ、エンクレスさん、はい、首元に、これ不動産ですね、そうです、福岡の企業で、はい、エンクレストさん、エンって言いますよね、そうです、エン、エンさん、はい、はい、拍手。ということで、後藤ミュープロのスポンサーさん紹介コーナーでした、イエイ、イエイ、ありがとうございます、はい、顔が白350ヤードのパー4、ドライバー非常に危ないドライバーです、ラフまで普通に行っちゃうんじゃないですか、うん、多分行くと思うけど、ドヒール、セーフ、全然セーター戻ってきた、ビビってんなゴルフ分かったんだけどな、すぐ分かんなくなるんだよな。ミュちゃん339ヤード、はい、パー4、やばい、あらよかった、出てくるんだよね、危ない危ない、出てくるんだよね、俺と違って、焦った、ちょっとマイケルジャクソン入ったね今、はい、だいぶ強めのマイケルストロングマイケル、試合中もそんな感じですか、違います今日ちょっとどっちかって言ったら、はい、結構頑張ってる方、あ、そうなんです、ありがとうございます、いつも静かな時もあるんですちょっと今ダブルボギーはちょっと静かだったなさっきのパーで復活しました、復活したっすキャディーさんいつも一緒ですか、キャディーさん一緒です、ほとんど一緒、いつもどんな話するんですか、会話ほとんどしないです、え、心で通じ合ってる今水飲んだ方がいいんだろうなっていう時に水をくれたり、あ、すごい、うわ、これリポッ、え、全然上り入れたら160あるわ、救済受けます、救済ダメ、ダメ厳しい、なんか徐々に前上がりが強くなるね、これ、そうなんですよ、なんか落としても落ちてきてディボットとか入りそうなんですよ、あ、やめて、おー、あー、セーフセーフ、まあまあまあ166番ぐらいですか、6番でいきます、これ2段グリーンとかではないですか、いや、これ段グリーンはない、あ、めっちゃ奥っていうだけ、うん、うわ、めっちゃうまい球打ったよ、これ、ナイスオン、ありがとうございます、ナイスだな120ヤードピッチング、ちょっとダフったよ、頑張って、ダフりました、うわ、1個ある、よし、え、めっちゃいいとこやん、みゆちゃんピンチきた、これ、え、止まってないし、全然、みゆプロのウェッジを、すいません、あの、ダッシュでお願いしますみゆちゃんそこに落ちてね、放題だったから全然止まってないです、難しいって、15ヤード難しい、げんちゃんだったらどうやって打ちます、ボールある、風がアゲンストだからな、風これでも関係あります、うん、本当に58でキャリーグリーン、うまっ、ええこんな感じで、おかしいおかしい出たよ、え、そんな簡単にやられたらやりづらってやりづらいよもう上げること考えてなかったし、私はコロコロいきます、転がしでちょっと前衛っぽくね、足を使います、うまっ、うまい、 51?52 です、52、うまっあれ本番でいい
しかも人のめっちゃ人のボールで3メートルちょいフックだと思います。おお、助かった。まっすぐ打っとけよ。ナイスパー。おはようございます。ありがとうございます。ナイスパー、ありがとうございます。両者パー、両者イーブンパーで18番ホールいきます。ナイス。まっすぐだ。でもあれそんな開いてなかったですよね。うん、いつもあのぐらいですか。あんな感じ。へー、最後パー5ね。ドラマが生まれそうな。いやー、今の入れとけよ。今までの対決の中で一番手強かった相手誰ですか。誰だろうな、みんなうまいね。鶴岡カレンちゃんとかでもいい勝負でしたね。4アンダーだと。9ホールでやばっ、めっちゃハイレベルで、結局どっちが勝ったんですか。プレーオフして僕が勝った。うわ、かわいそう。確かにかわいそう。てか本当ゴルフって OB ダメですね。やっぱ2だって大きいよ。はい、570ヤードパー5。え、長いですね。ここはいや、左や、カッて。全然大丈夫です。ちょっと捕まえてドロー打ったよ、今。ドローになっちゃった。ちょっとミュウちゃんのティーまで行きます。結構前なんで。結構前です。飛距離の半で考えたらちょっとですよね。これ500ぐらいですか。500ちょい。492ヤード、500ないですね。うわ、500ないわ。だね。最後なんで完璧や。ナイス、ありがとうございます。考えないとな、どうしたらどうだってね。確かに。誰が来てないですかね。安田優香とか。優香ちゃんは来てない。声かけました。声一回かけてダメだったんだけど。オフだったら来そうじゃないですか。来てくれるかな。みゆちゃんにもじゃあ一声いただいて、安田優香プロとダイソー。ダイソー。ダイソー。300ヤード3ウッド。ちょっとワンタッチしましたよね、そこのぞて。ん？僕タッチは好きなんで。触っちゃう。何ですか？沖学園出身ですよね。はい。効果が2個あるって言ってたんですけど。あ、そうです。え、夢への交差点と普通に効果。そう、大きかく、やっぱあるんや。眩しい夢への交差点ってやつ、やっぱあるんや。ありました、ごめんなさい。リコ、ほんとごめんなさい。で、もう一個は我ら沖学園。あ、そうです、そうです。あの、女子ソロバン音頭やるじゃないですか。うん、あれの入場曲がそのもう一個の効果の方です。そういうことか。はい。で、トータル270ぐらいあるの。うん、ピンが何ヤード入ってるかがちょっとわかんないですけど。ああ、オッケー、オッケー。ちょっとライバルディポットやった。そうです、そうです、 GO です。しょうもな、意外としょうもないこと言いますよね。ちょっとゆりちゃん化してきたな。もう完全に3打目勝負やな。そうですね。本校も指針って一緒ですか。感謝の心とかでしょ。あ、そうですね、奉仕の心。多分一緒だと。懺悔の心。そうですね。ごめんなさいという懺悔の心。すいませんでした。すいませんでしたのという懺悔の心。間違えました。懺悔の心はでも大事だな。はいっていう素直な心とかですか。はい。これは本当にいい勝負よ。66、58度でいきます。
やばい。ナイスオン。よし。わあ、弱いな。50ヤードちょうどなんで、58度でいきます。方向が違うわ。ちょっと大きい。やだ。ちょっとまあまあ面白い展開だな。私からですね。うん、みゆちゃんからかな。ありがとうございます。8ヤード上りのスライスライン。え？うわ、オンラインや。ショートする？ムカつく。先です。わ。スター選手っていうのはこういうのを入れるから、はい。素直な心。素直な心、指針。5メートルのほぼまっすぐ、あるならフックかなと思って打ちます。うわあ、綺麗。ドキドキした今入るかと思った。あ、一番嫌なやつなこれ。はい、1メートル。一番嫌なやつ。ナイスパー。プレーをしましょうか。はい、ということで両者パーでイーブンパーのままプレーオフに入ります。はい、はい、ニアピン。じゃあバンカーで。バンカーで。これドロップしたら目玉だから、ドロップしないよ。ギンちゃんはドロップで。いや絶対目玉になるもん。普通転がしていい？じゃあもうこっから転がすのする？あ、はい、はい、これでいきます。58度。チャンスある。ある。うわでかいね。まあまあいったよ。まあまあ手前にするね。わ、でかい俺のマジで。うわ、やばい。うわ、これめっちゃいい勝負じゃね。泥仕合すぎる。これちょっとめっちゃいい勝負よ。いや、絶対ゲンちゃんじゃないですか。いや、ちょっと俺が近い気がするけど。1、2、3、4、5、6、7。俺が近いな。ルミちゃん、どっちが近いですか。同じ？もう一回、もう一回、もう一回、もう一回。ちょっと竿でさやれば。いやこれ多分俺が近いんですよ。ここよりこっちだったら俺が近い。こっちだったらみゆちゃんが近い。これは俺が近いわ。もう一回する？もう一回。さっきアプローチしたんで、じゃあ次パターのニアピンでいきます。はい、はい、端からもう先行が一番不利だよな。パターに関しては絶対そうですよね、うん、多分20ヤードぐらい、はい、ニアピン、はい、あ強い。強くないでしょこれ。どこが弱いよ。わー強いって言って、でもうまいよこれ。やばい、これうまいよ。一応当たったらいけないからマークするね。はい、近っ。左じゃねえか。いやこれは勝ったね。はい、僕ここでしたんで。はい、全然倍以上、僕の勝利ということで。ありがとうございました。はい、最後の3ホールスコアがパーパーパー2人ともで、プレーオフになりましてイーブンパーで、パターニアピンで、僕の方がちょっと近かったということで、今回は僕の勝利ということです。敗者復活はやろうかなと思ってます。1万いいね超えたら敗者復活で掃除機買いますから。一つもバーディーが取れず全部パー。全部パー。覚えよ。はい、何もなんか面白みのないゴルフをしてしまって。で最後は
バンカーからニアピン対決のところを優しい源ちゃんがチャンスをくれたにもかかわらず負けたので、もうケチっていうのはやめます。すみませんでしたという懺悔な心でね、はい、指針が大事ですね。指針が、はい、でも敗者復活があるっていうことで、皆さんのいいねで私のダイソンの掃除機がゲットできるかもしれないので、いいねをたくさんお願いします。よろしくお願いします。ということで、最後までご覧いただきましてありがとうございました。福岡県の福岡ライザンゴルフクラブ様、ありがとうございました。引き続きチャンネル登録、そしてたくさんのいいねとコメントもお待ちしておりますので、引き続きよろしくお願いいたします。ということでこの辺で失礼します。せーの、さよなら。さよなら。いいねください。ありがとうございます、はい。サムネちょっと写真だけ出した、はい、ありがとうございました。すみません遅くまで。いや、とんでもないです。